送られてきた天球儀、差出人はあなた。なぜ？はい、私からのプレゼントです。ユニさん、お誕生日おめでとうございます。プレゼント？その、よく夜空に語りかけてますよね、宇宙お好きなのかなって。アファーマティブ。そう、交換すると楽しいが生まれるよ。やっぱり、なんて素敵な楽しみ方だろうって思ってました。それで真似をしてみたのですが、ユニさんがしていることと違う気がして。交換は示唆の調整も必要。難しいだよね。はい、難しいです。なのでよかったら一緒に天球儀を見たいなと思いまして。天球儀を通じてユニさんが見ている世界を感じられたらって。それでお送りしたのですが。うん、ネオユニバースもゼンノロブロイと観測したい。少しでも共有できたらきっと嬉しいになるね。